皆さんようこそ、東方ゆっくりスクールへ、研究部部長のゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。今回は東方キャラで一人で外の世界の人類を崩壊させることができる能力を持つキャラを解説していきますよ。今回はなかなかおっかない需要だな。一人で人類を壊滅できる能力を持つキャラは一体誰なのか気になるぜ。もし面白そうだと思ったらこの研究部に入部してくださいね。また、高評価だけでも押してくれるとモチベーションにつながるのでお願いするぜ。では、早速授業開始ですよ。それではまずはじめに紹介する、一人で我々の外の世界を崩壊に導くことができる能力を持つのはヤマメです。おいおい、ヤマメといえば一面ボスで特に力の強い妖怪じゃないぜ。まあ聞きなさい。片手でバナナの皮を剥ける程度の能力しか持ってない魔法使いさん。いや私そんな能力じゃないんだけど。黒谷ヤマメは土雲の妖怪です。特徴としては金髪のお団子のようなポニーテールに茶色の大きなリボンをしていますね。服装は、抱き心地よさそうな黒いふっくらした上着の上に、焦げ茶色のジャンパースカートを着ています。膨らみは雲らしい膨らみを表しているんだろうな。性格は話せば話のわかるようで、気さくで明るく楽しい、誰とでも友人になれそうなタイプの性格。この性格のおかげで見知った地底の妖怪たちからは人気者。この人気のことから二次創作ではアイドルとして扱われることがあるんだぞ。しかし好戦的なところもあり、映像を見てわかる通り、妖怪らしく人間を食べようとしているところがわかりますね。そして雲らしく糸も扱って獲物を捕らえます。しかし一番気になるところがどうやって糸を出しているかでしょう。レ夢ム部長が思うにやはり雲らしく押し、絶対スパイダーマンみたいに手から出してるはずだ。実は裏設定として建築も得意で地上にこっそりできては鬼やカッパ、天狗の依頼を受けて一晩で建築を完成させるようです。おお、建築もできるなんてヤマメ器用だな。見た目は幼くとても可愛らしいのですが、意外と話し方は年寄り臭いのがギャップがあり魅力。しかし、そんなヤマメは幻想郷の地上世界から切り離された場所、地底世界のキュートや洞窟の奥底で活動しています。また、地上世界からこの地底世界へ封じられて落とされた妖怪の一人。ほう、ヤマメはこんな可愛らしい見た目なのになんで地底に落とされたんだ？それはなぜかというと、土雲病を操り、人間に感染症などの病気をかける能力を持っているからです。何人かの患者を調べたところ共通して高熱が出るという症状が出ることがわかっています。しかしその程度の情報しかわからず正体不明の病気です。ヤマメの病気はまだよくわかっていないのか。そういえばなんでヤマメは病気を操る程度の能力になったのさ。京都市北区の上品蓮台寺にある源頼光阿尊の塚で、かつてこの塚を土雲の救っていた塚だとして、その近くに植えられた木を切ろうとした者が病死したという言い伝えがあるので、これが元ネタでしょう。なるほど、めちゃくちゃ勉強になるぜ。そしてヤマメに会うと高確率で原因不明の高熱にうなされて食欲は激減し放っておけば衰弱死する可能性もあるようです。おいおい、島で行くなんてなかなか恐ろしい病気だな。また、この病気にかかってしまった人間に触れても感染することもあるようでかなり厄介な病気です。感染者に触れても病気がうつるなんて殺すけより厄介じゃないか？一応特効薬も研究されているそうですが、永遠亭にいる医者に相談する以外はこの病気を治す特効薬がないので、ヤマメがその気になれば間違いなく外の世界の人類は混乱になるでしょう。なるほど、永遠亭の医者というと数億年単位で生きている美魔女上位さんだよな。いやポケモンセンターが混じってるよ。毎年病気の症状に若干の差異があるようで、一筋縄ではいかないようです。ちなみにエイリンは発症した場所から病名を取っていて原部の差は B 型や、お蕎麦や A 型と名付けています。エイリンのネーミングセンス以外にも残念。しかし、エイリンは医者としては天才中の天才。そんな月の賢者のエイリンでも一筋縄ではいかないとなると間違いなく、外の世界ではこのヤマメの病気の特効薬2、3年、あるいはそれ以上かかることになるでしょう。殺すけよりヤバい病気なのか。それは人類が混乱、崩壊するぜ。とは言ってもヤマメは話のわかる妖怪で、実際幻想郷ではばらまいていないことから彼女からそういったことはしないでしょう。一面ボスとはいえ能力の使い方によっては、人類の破滅まで追い込めるなんて面白いぜ。もしもヤマメの手によって人類が支配されるようなことがあったら、ヤマメはヤバめってね。こいつ食べていい？骨まで食べていいよ。それでは次に紹介するのは東方奇形14面ボスで、地区紹介で名を馳せる組織の一角帰結組の組長吉長や知恵です。この人は間違いなく人類を崩壊に導けるな。彼女の特徴は金髪の短髪で、胸はぺったん。ぶっ殺されるよ。時々名前に8がつくキャラは胸が大きいのにや知恵は違うと言われることがありますが、役もゆかり、
矢心栄林、八坂かな子は名字の最初に8がつくキャラなので八千恵は含まれないので注意しましょう。ちなみに名字の8は八百万の意味で、神を意味してるんだぜ。そして、何よりもクッパ大王のような甲羅を背負っているのが特徴。これは竜のような亀のような中国の幻獣なんだよな。元ネタがあまりにもエチエチすぎるので気になる方はこちらを見てみるといいですよ。めちゃくちゃ気になるんだが。ちなみに背負っている甲羅は自前の本物なので取り外しはできないとのこと。二次創作では公式立ち絵の八千恵が、右に傾くことで前髪がずれて右目が見えるようになっているという風に見えなくもないためか、正面向きのイラストでは片目隠れで描かれることがありますよ。片目はどこか威圧感があってかっこいい。彼女は時期たちに憑依した動物霊であるカワウソ霊にとっては上司、狼霊と大足霊にとっては敵対組織のリーダーということになりますね。他には土中、水中、暗闇などから奇襲を仕掛ける動物の霊が所属していますよ。奇襲が得意なんてインテリ系ヤクザの八千恵らしいな。空手こそが最短最良を鉄の掟としている手前、正面からの殴り合いを好まず、卑怯な策や絡め手を多用する頭脳派の集団であり、力任せに戦う慶賀組とは仲が悪いですね。見ての通り、歴代の中でもかなり美人ですが空手こそが最短最良を鉄の掟とし、先から根性のひん曲がった奴ばかり、ゆゆ子から平気で人を欺くヤクザと言われる気血組の組長だけあって、非常に冷徹な性格の持ち主。動物霊は人間は道具だとしか思ってないようで上司もおそらくそのような考えでしょう。ギャップありすぎてやばいんだけど。東方奇形獣を負けテキストキャラ設定によると、誰にでも陰銀な態度を取るが、ほぼ全てを見下しているとのこと。そして、彼女に逆らえる奴はいないとも書かれていますね。確か彼女の能力は逆らう気力を失わせる程度の能力だよな。幻想郷でもなかなか逆らえる奴がいないということは、人類で八千恵に逆らえる奴なんて吉田沙保里ぐらいだろ。吉田沙保里なら勝てるかもしれない。あまりこの能力については明確になっていませんが、おそらくこの能力で、霊夢、マリサ、ヨウムといった数々の異変を解決している時期組をも操っていますね。もしも我々の人類相手なら特に能力も、力もない人間は彼女に逆らえる者はいないでしょう。そもそも八千恵のあの美貌を見て逆らえなさそう。それに加えてあの性格ですので、視聴者さんは間違えても彼女にペチャパイなんて言っちゃダメですよ。少々顔を貸してもらえますか？霊夢三振だな。では次に紹介するのは、奇想天最終ボスであるひなない天子ですよ。彼女の特徴としては腰まで届く青髪のロングヘアに真紅の瞳、頭には桃の実と葉がついた丸い帽子をかぶり、半袖、ロングスカート、ブーツ姿ですね。服の一部がエプロンのようになっていて、そこに極光を表す虹色の飾りがついているのが特徴ですね。また胸には赤、腰には青の大きなリボンがあるな。天候を見た感じ、東方では珍しく清楚感あるけど性格はどうなんだ？性格も見た目通り温和で清楚なお嬢様。と思いきや、温室育ちのせいか自分勝手で、ものすごくわがままお嬢様です。自分の能力に絶対の自信を持っていて、自分以外の全ての存在を見下しているため、少しでも思い通りにならないことがあると激高したりするなど、短絡的で大人げないところもありますね。これまたギャップの塊のようなキャラ。実は当時の彼女はチコと名乗っていました。時は流れ、内の一族がそれまでの功績を認められ、1000人より上の天人に昇格することができたのです。その際、いわばおまけのような形でひな内の一族も天界に住むことを許されたのです。なるほど、だったらめちゃくちゃラッキーじゃん。いえ、そのせいで天界でははぐれ者、頑張って天人になった者からは煙たがられていますね。天人って意外と器小さいんだな。これは天人の性質上によるものですね。ワンピースの天竜人もわがままな人が多いのもその理由。そして奇想天での異変の原因も言ってしまえば暇だったから。とは言っても環境のせいで関われる人物は長へ行くぐらいだったので許してあげましょう。まあ、その後に貧乏神と大暴れして幻想郷中から嫌われてしまいますが、それはフォローしようがない。しかし彼女自身が自信を持っているだけあって、自信を起こせる大地を操る程度の能力は超強力。なるほど。だから天子は自信を操る能力だったのか。両石を刺したり、取り除いたりすることで、地震を沈めたり、起こしたりすることができる能力。地震、地盤沈下、土砂崩れなど、有効範囲は狭いが自在に操ることができるのです。気質を集めることで、範囲を幻想郷全域に拡大し、破滅的な地震を起こせるという非常に危険な能力。それ絶対彼女に持たしてはいけない能力だろ。仮に範囲の狭い地震であっても、海の多い外の世界なら、場所によれば大津波は起こすことはできるはずなので、相当危険ですね。想像したくないほど危険だな。性格といい、能力といい外の世界に来てはいけないキャラだぞ。でもそれなら前回紹介した諏訪湖の婚を想像する程度の能力も同じなんじゃないか？マリサさんナイス質問じゃないっすか。込んであげ
けないよ。諏訪湖の能力は主に様々な地形を創造し国を作るための力、つまり創造なのでまた少し変わってきますね。このえげつない能力に加えて、さらに天界の秘宝である秘装の剣を所持しています。天人にしか扱えないこの剣は気質を見極める程度の能力を持っています。ほう、武器にも能力ってあったんだな。相手の気質を切ることで火色の霧に変え、誰の目にも見えるような形、つまり天気を変えることができますよ。そして、その気質の弱点である性質をまとい、必ず相手の弱点を突くことができるようですよ。異常気象が起きていたのはこの力によるもの。あの天候の剣は謎だったけど、めちゃくちゃ便利な剣だったのか。これは勉強になるぜ。また天候は特別な修行をしていたりするわけではないのですが、非常に強く体も頑丈です。その頑丈さは昨夜の銀のナイフが刺さらないほど、これは天界の桃の効果らしく、食べていると勝手に体が鍛えられるとのこと。あの能力と武器に加えて身体能力も高いんだったら、確かに自信も持てるよな。しかし地震を起こしても唯一揺れないところを私は見つけたんですよ。それは天子の胸。それではラストに紹介するのはフランドール・スカーレットです。フランは第7宇宙も脅かす存在だろ。東方愚問式を書いていた、アキューによると、姉のレミリアの項目には10にも満たない幼児のよう、と書いていますが、フランの項目には背丈や年齢は姉のレミリアと同程度に見えると言っています。だから、フランも非常に幼い姿なのでしょう。身長は10代前半の人間で見るとかなり低い部類です。しかし、この見た目とは裏腹に年齢は495歳以上と高年齢。とは言っても、マミゾウが1000年以上生きている雲山に若造と言っているあたり、妖怪の中ではかなり幼いでしょう。いや雲山若いのかよ。しかし幻想郷演技を書くアキューからは、子供ながらにして危険度は極高認定されています。史上最強の幼女フランちゃん。フランドールは滅多にコウマ館から出てくることはなく、コウマ館に入った人間がたまに確認するようですよ。東方愚問式の目撃情報によるとパーティーにもあまり参加しないようで、漫画版東方暴月賞のロケット打ち上げパーティーにもおそらく参加していません。ということはフランちゃんは結構人見知りなのかな？おそらくこれは、吸血鬼の性質上ですね。吸血鬼というのは暗いところを好まず、あまり外に出ることはないので、フランからしたらそれが普通なんでしょう。つまりレミリアお姉様が異常ってことね。服装は吸血鬼らしく、全体的に服は赤が強調されていますね。真紅の瞳に濃い黄色の髪を持ち、それをサイドテールにまとめ、その上から外の世界では存在しないナイトキャップと呼ばれる帽子をかぶっています。実際ナイトキャップなんてかぶっている人見たことないもんね。しかしズンさん、この可愛いナイトキャップのデザインよく思いついたと思うぜ。間違いない。またフランドールの翼は七色に光っていてレミリアとは異なっていますよ。翼は飾りのようなものだと思いがちですが、ドット絵を見るとちゃんとパタパタと羽ばたいています。いやーレイミあるのかよ。書籍ではレイムもあの翼を見て、飛べないでしょうにと語っていますね。姉のレミリアのことは、コウマ教では慕っている様子でしたが、後に書籍、東方文化庁で登場した際には陰であいつ呼ばわりしていました。日頃はお姉様だけど、裏ではあいつって言ってたのかよ。ちなみに私もレイム部長のこと裏で変態クズって言ってるけどね。マリサさん。大きに。ほらね。能力はありとあらゆるものを破壊する程度の能力。触れようが触れまいが物を破壊することができてしまうのです。この能力のせいで一緒に遊んでも作ったものを片っ端から壊されてしまうので誰も一緒に遊んでくれないようです。日頃遊んでくれそうなのって、おそらく本命輪ぐらいだもんな。ちなみにどうやって物を破壊するかというと、すべての物質には目という最も緊張している部分があり、そこに力を加えればあっけなく破壊できるそうです。単純な攻撃力、破壊力だけならばレミリアをもしのぐほどの能力を持っていますね。彼女はその目を移動させ自分の手の中に持つことができるとのこと。レイム部長、つまりどういうことなのさ？つまり彼女の手の中にあるその目を破壊すれば壊すことができるというなんとも恐ろしい能力です。ちょっと難しいのですが、簡単に言うと相手の弱点を掴んで握りつぶすって感じですね。ああ、めちゃくちゃわかりやすい。これで隕石も破壊しています。しかもカラステングの新聞記者の綾の写真を見ると、結構大きな隕石が落ちていました。ですが本人曰くキュッとしてドカーンで隕石は破壊。ビルス様も腰抜かしてるだろこれ。ちなみに隕石はコウマ館にめがけて誰かが放ったようで、未だに不明とされていますね。コウマ館を狙って撃ってきた隕石だったのか？一体誰が何のために？そんなフランがもしも外の世界に来たら、核といったヤバいものの目を掴まれたらあっという間に世界は崩壊するでしょう。そもそも地球の目を手に移動させれば地球を爆破といったこともできますね。世界の運命はフランに握られてるのか？10代の少女相手に世界が崩壊と想像するとヤバいですね。さて今回の授業はここまでにしますよ。皆さんいつも受講ありがとうございます。またレイム部長のツイッターでは東方キャラの有益な情報を流しているので、暇な時に良ければ覗いてみてくださいね。視聴者さんが思う、東方キャラで一人で人類崩壊させれるキャラがいたら教えてくれよな。いやうちのマリ姉さんめちゃめちゃキチュられてるやん。
ご視聴ありがとうございました。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。